ヒサさんのすっぱ抜き騒動以降、男性声優に対するストーキング被害はなくなったかのように思えましたが、そんなことはありませんでした。なくなったかに思えただけでした。お疲れ様です。その日暮らしです。いや、まさかの神尾さんでしたね。ここで衝撃の事実なんですが、この報道で横浜ディビジョン全員週刊誌に持ってかれました。つまりは浅沼さん、駒田さん、神尾さん全員持ってかれたということ。ちなみに暴露したのがそれぞれフラッシュ、終局プライム、フライデーの付け回しディビジョンです。多分横浜に何らかの恨みがあります。てなわけで早速詳細。時は4月の23日、フライデーが、声優である神尾慎一郎さんと、地下アイドルである石原千尋さんが同性関係にあると報道し、話題となりました。レコード関係者曰く、3年前、若手声優同士で催された合コンで有名声優の神尾に石原が一目惚れしたとのことで3年前から面識があり、昨年から同じマンションで同棲を始めたのだとか。さらには神尾の知人と名乗る人からは、石原さんは猫が好きで、2人が住む家で2匹の猫を飼っているんですが、たまに神尾さんの服にも猫の毛がついていることがあります。先日は石原さんの誕生日祝いのために神尾さんが銀座のお店を予約し、彼女をエスコートしていましたとのことです。いや、何この知人、マジで何この知人。フライデー側はそれぞれの事務所に確認したところ、石原さんの事務所は仲の良い友人の一人と聞いております。対する神尾さんの事務所は、プライベートは本人に任せておりますと回答しているとのことです。肝心の神尾さんからのアクションはなく、石原さんはツイッターにてお騒がせしてすみませんという旨の謝罪文を公開しました。さて、これが今回の騒動の大体のあらまし。世間は神尾さんのこのスクープに対して、もう40なんだから恋愛くらい別にいいじゃないかと擁護する意見を筆頭に、そこまで炎上騒ぎには発展しておらず、それよりかその社交外みたいな靴の方が気になる、まず40歳ということに驚き、横持ちのスマホとか絶対にアンスタやってるやつなどなど、熱愛報道のスクープ記事から出るとはとても思えない感想が、軽快に SNS 上をカットしていたんだそうな。横持ち絶対アンスタ、考察のうきんすぎて好き。そしてこの走ったら意外といいタイムが出そうな車庫外、元いくつですが、こちら特定班により約5万円価格の海外スニーカーだということが判明しました。いつか思いっきし曲げてみたい。感は9代。この同性報道はこっちからすれば大して痛くもかゆくもないどころか、祝福のムードすら見せられるほどに余裕のよっちゃん案件なのですが、じゃあアイドルオタク側はどう思っているのだろうか。先も言いましたが、石原さんはアイドルグループコールマイネームのメンバーとして活動している立派なアイドルです。幸いにもまだ表立って活動をしているグループというわけでもないので、否定的な意見はないように思えますが、もしかしたら陰で落ち込んでしまっているのかもしれませんよね。実際私の視聴者さんのお友達は今回のスクープで、なんかお葬式状態になられたんだそうです。なんというかそのご愁傷様です。こういう現状を知ってしまうと、恋愛するのは全然自由なのですが、アイドルのイメージを売り物にしている以上は、もう少しファンのためにこういったパパラッチには気をつけてあげてとも思っちゃいますよね。まあ気をつけて同棲してた結果バレたので、もうどうしようもないんですけど、皆様はこの報道に関してどう思われたかでしょうか。ご意見お待ちしております。てなわけで今回の動画は以上です。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイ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 バーイ。